ヒデさんのどこです、7月のイベント情報、お得な情報をお届けします。前半はちょっと今月のスケジュールバーッと喋るんですけれども、後半で、ちょっとお得なキャンペーンの話を盛り込みますので、ちょっと動画もいいよめんどくさいって消さないで、もし消そうかなって思った方は後半までね、せめて早送りして、見ていただければと思いますんで、よろしくお願いします。はい、7月6日木曜日13時から19時、マックス京セラ合同の展示会を行います。京セラ、エアクラフトの、ファンとバッテリー非常に絶好調でして、今年もよく売れてます。昨年発売した持ってくればよかった。ネッククーラー、すごく売れてますね。現場で使うっていうよりは、やっぱり奥様に使わせるんだよとかっていう、方が多くいらっしゃいますよ。非常に便利なので、手を出してみてはいかがでしょうか。ちょっと今年、すげえ安いです。はい、次、14日金曜日、16時から19時、テクノ販売、即売会と無料点検会ということで、お安く販売するのはもちろんなんですけれども、今持ってる、使ってるレーザー、精度大丈夫でしょうか？どこのメーカーのやつでも OK です。狂ってるかどうかのジャッジを、その場で10分ぐらいで、点検させていただきますので、俺の大丈夫かなってやつ、持ってきてください。ご判断いたします。お願いします。はい、次。15、16、17。もう3連休なんですよね。乾物屋さんが来ます。うちのお店のこの近所っていうのがちょっと住宅街なんですけれども、近所のおば様からも、好評でですね、皆様買いに、来ていらっしゃいますんで、ぜひも皆様も、この3連休ね、ヒデサ来るぞって方いらっしゃいましたら、覗いてみてください。はい、次。20日、ボッシュ、バイターボ号が来ます。南からですね、今いろんな販売店さんをこう巡って、バイターボ号っていうのがこう、北上してきてるんですよ。他社の、マキタさんのね、40ボルトだ、廃光器の36ボルトだって言って、ボルト数を上げて、パワーが上がった機械たちあるじゃないですか。ボッシュさんっていうのは、18ボルト工具っていうのはずっとやってるんですけれども、ここ最近出たバイターボ機っていうやつが、同じ18ボルトなのに、他社のでっかいボルト数のやつに負けないぐらい強いっていう、とんでもない出力が出る、工具があって、それを今宣伝がてら南からこう走ってきてるんですね。で、デモ車っていうか、その車が20日の日に、うちに来るという形になっております。そのバイターボ号の活躍っていうのはですね、主にボッシュさんの、公式のインスタグラムで、確認できますので、皆さんはチェックしてみてください。はい、次。23日、三重県、オンリーミー様で出張展示会と、いうことでですね、弊社の、いろいろ言ったオリジナル工具、あれをですね、置いてくださってる、おしゃれな作業着屋さんです。作業着屋さんなんだけど、うちのオリジナル工具を置いてくれてるんですよね。で、うちの、お店、ヒデヒサっていう、お店は、そのツールジャパンとかね、そういったイベント会場に出店はしたことあるんですけれども、それこそ今回って他社さんになるじゃないですか。他社さんに行って展示会をやるっていうのは、ヒデヒサ史上初でございます。私も、YouTube 動画をね、配信して、もう何年か経ちますけれども、埼玉さ、ちょっと遠くてね、とかっていう、声、結構聞きますけれども、どうでしょう？三重県だったら来れるんじゃないでしょうか？ぜひ、私も行きますので、顔を出してみては、遊びに来てみてはいかがでしょうか？実はですね、廃校営業マン、もうご存知ですね、後藤さん、アポ取れましたんで、行きます！一緒に行きますんで。当日はちょっとね、どう忙しくなるかっていうのがわかんないんですけれども、ちょっと YouTube のライブとかね、生配信か、やろうかなとかっていうところは今計画しておりますんで、ぜひ遊びに来ていただければと思いますんで、よろしくお願いします。はい、次。29日、30日の、同日と、ヒデヒサですね。キッチンカー、お好み焼きが来ます。もう2ヶ月に1回のペースで来ていただいてますね。テイクアウトできますので、ぜひお立ち寄りいただければと思います。はい、同日、30日の日曜日。これは、廃校期の展示会。三重でやって、翌週は埼玉でうちでやるっていう展示会。またいつもの、工具バーッと並べてね、触れますよっていう展示会やりますんで、ぜひ遊びに来ていただければと思います。はい、というわけで、7月のお知らせは今決まっているのはこのところなんですけれども。はい、じゃあここで、キャンペーンのお知らせ。
廃校期商品を買って当てようプレゼントキャンペーン。というわけで、期間中対象商品を合計1万円以上購入いただいたお客様に抽選で合計100名様商品をプレゼントいたします。ということで、これはですね、僕たち販売店、このだからキャンペーンとかって歌ってるお店でしょうね。で、製品を買って、これ合計って書いてあるんで、何日に分けてでもいいと思うんですよ。7月3日から9月3日までに買っていただいたそのレシートの写真を、おそらくこの専用サイトで応募するんだと思います。ちょっとね、今僕の撮影時にそのサイトがまだオープンしてなくて、どういう感じなのか私分かんなかったんですけれども、とにかく僕たちは、買っていただいたらレシート渡しますんで、それを持って応募するという形ですね。合計100名。結構、豪華じゃないですか。こんなこと言っちゃダメなんですけど、こういうの結構めんどくさがってやらない人多いじゃないですか。だからやったら当たるんじゃないですかね。まあぜひその7月の、売り出しもありますんでね、それ一発来ちゃえば多分達成するんじゃないでしょうか。ぜひこれ、ご利用してみてください。そして次、可愛いペンギンのチラシですけど、はい、こちら、ファンファンファンキャンペーンとかってなってますけれども、ファンとファンで夏を楽しく、期間限定コードレスファン UF18DA、 これ一番大きいやつですね。これを買うとコードレスファン UF18DSDL っていうこのちっちゃいやつもらえまーすっていうね、なんかすげえな、これとんでもキャンペーンでございますね。7月になってこれもうぶっちゃけ2000円ぐらいこの一番でっかいファン値上がったんですよ。値上がったんだけど、これのキャンペーンのせいで逆にお得になってしまったというとんでもないやつですね。はい、どっちも 100V 使えるよと、白熊さん言うておりますけれども、ね、電池をたくさん持ってないよって方も、この 100V AC アダプター付属してますんで、これで使っていただければいいんじゃないかなと思います。はい。まあ、そのわけで、この、とんでもキャンペーンを、廃校期様、打ち出しているのに、打ち出しているのに、小さいファンが欠品中というですね、もう訳がわからない、怒っております。7月3日から、このキャンペーンがスタートしましたが、UF18DSDL というこのプレゼントしたいファンがメーカーにありません。どうなってるんでしょうか。というわけでですね、製品のこのセットのお渡し、7月下旬じゃないかと、私予想しております。一応メーカーさんからは中旬かなぐらいで言われてるんですけれども、まあ僕はちょっと今保険をかけて下旬って喋っておきます。まあ、ちょっとね、怒り続けてもしょうがないのでこの辺にしておきましょう。オンラインストアの方にも今このね、お得なキャンペーンセットっていうのを掲載させていただいてますけれども、今買っていただいてもお届けが7月下旬になるというところで、申し訳ない、よろしくお願いします。ちょっとね、本当はこのデカファンだけ送って、まあちっちゃいファンが届き次第送りますよぐらいまでやりたいんですけれども、ちょっとですね申し訳ない、管理がそこまでできないのと、送料がね、もうちょっとこっちの都合なんですけど、送料でこの製品安いんで赤字食っちゃうんで、どうしても一緒に送りたいんですよ。なのでちょっと先に大きいのだけ送って、後からちっちゃいの送ってよは申し訳ない、ご遠慮していただければと思いますね。この暑いこの7月の頭から使いたいのにどういうキャンペーンだよっていう、はい、すいません。まあとにかくお得なキャンペーンとなっておりますので、怒りはですね、ちょっとメーカーの方に直接お願いします。はい、というわけで、7月の、イベント情報、あとはまあちょっと廃校期の方に偏っちゃいましたけれども、廃校期のお得なキャンペーンがちょっと2つということで、ご紹介させていただきました。はい、以上ヒデさんの動画でした。お付き合いありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。